中国が誇る機体の空母、山東は、すでに、欠陥品との呼び声が高いものとなりつつあります。このような中国の機微をいち早く察知するアメリカはさすがと言えますね。撮影された写真と合わせてみると、中国とアメリカの差は、歴然な気がします。今回は、そんな空母山東について、詳しく見ていきましょう。中国が、初の国産化を成し遂げた航空母艦、山東、ですが、これが、母港の海南省蔵和市の海軍基地から、出港して間もなくして、24時間以上も、動きが見られない状況となっており、この様子を衛星が捉えていた。そして、同様に、同じく、中国の空母である、遼寧もまた、公海上で、24時間以上停止したままの姿が、米海軍によって撮影されており、この様子は公開されている。このような不甲斐ない姿に、ネット上では話題を呼んでおり、中国の空母は、揃いも揃って張り子の虎。実戦では、全く役に立たないことが、証明されたと、嘲笑の声が上がっている。もちろん、これに対して、中国国防省スポークスマンは、真っ向から否定しており、中国の空母は、家に引きこもっている、オタクではない。空母の長距離航行能力は、すでに証明済みだと、定例会見において述べている。実は、スポークスマンが、このように、ネット上の書き込みに、青筋を立てて反論するのは、珍しいことである。しかしながら、2隻の空母の能力に、疑問符が掲げられているのは事実であり、実際、中国軍内部からも、その能力を疑う声が上がっているという。4月下旬、軍事情報を発信する SNS、新27部隊軍事雑談もまた、このことについて言及しており、衛星写真では、中国空母、山東は出港してから、すぐの三足外海の東部で停泊しており、昨日の位置と変わっていない。つまり、1日以上動いていないことになると、投稿している。4月初旬には、空母、遼寧も、母港の山東省青島港を出港して、フィリピン海で軍事訓練に参加した後、帰路に着く最中、山谷港から東290キロの外海で、24時間以上も動かなくなっていることを米海軍などが認知しており、その時の様子は、写真とともに公表されているのだ。写真には、米海軍の第7艦隊所属のイージス艦、マスティンの艦長が、両足を欄干に乗せたまま、海上の遼寧を眺めている様子が映し出されている。これに対しても、ネット上では、大きく話題を呼んでおり、戦闘状態だったら、遼寧は、米海軍のミサイル攻撃などで、間違いなく撃沈されている。このように、24時間、各国に、監視されていては、どうやって台湾を侵攻するのか、などと、中国海軍の能力を疑問視する声が上がっていた。4月29日の定例記者会見において、中国国防省の呉健報道官は、中国の空母は、引きこもりのオタクではないと発言しているが、その言葉とは裏腹に、5月初め、中国当局が遼寧などの実戦戦闘能力に問題が見つかったとして、責任者を追及していることを RFA が報じている。この責任者として、名前が挙がっているうちの一人が、海軍の総監、元副参謀長だ。4月下旬、曹氏は、深刻な規律、及び法律違反容疑で、全国人民代表大会、全人代国会に、総統代表の役職を罷免されており、現在は身柄を拘束されているとのこと。さらに、党の捜査機関によって、取り調べを受けていることも公表されている。今後とも、複数のメディアにおいて、空母建造に携わった、
面々たちの取り調べが進む可能性があると伝えられているようだ。これらに関しての国民の反応は様々であり、以下、それらを紹介していく。山東は中国共産党が、あらゆる技術を他国から搾取し、適度に空母としての機能が備わってると聞いたことがあるが、本当に恐ろしいことだ。遼寧は、航行すればするほど、国際社会に恥をさらすことになるだろう。遼寧は、漁船より遅いと、国際社会が馬鹿にしているほどだよ。なぜ、中国共産党は、恥をさらし国際社会から揶揄されても遼寧を使うのかな？無知な国民へ向けてのプロパガンダのつもり？防衛省幹部、空母軍としての能力が上がっているのは間違いないって敵である日本からも褒められてるんだから、いいんじゃない？中国は担当者を毎回処分してたら人材不足に悩まされることになると思うけど。後空母の性質上戦艦に比べて遅いものだから、敵が寄ってくるのは仕方のないことだと思う。むしろ放置されたら脅威じゃないと言われてるわけだしね。しかし、中国国内の意見に左右されるってことは、中国政府のメンツってあくまで中国国内向けってわけだ。山東も遼寧もカタパルト方式じゃないから、第4世代、第5世代の最新鋭戦闘機は搭載できず、軽量の旧式戦闘機しか搭載できないから、戦闘用としてはハリボテそのもの。今開発中のものに、期待ってところかな。山東は、遼寧の姉妹艦のようなもので、実際は3番艦だな。国産とは、名ばかりの中国のコピー艦だが、機関の故障で航行不能になったのであれば、それは、よくコピーできている証拠だね。ロシア海軍が運用している同型艦は、シリアで実戦に参加していたが、故障して現在修復中なわけだし。搭載している戦闘機も、ロシア機をリバースエンジニアリングしたものなんでしょ？だったら、戦闘機、搭乗員ともに、一流のはず。空自の F-15MSIP 積み機で、ギリギリ対抗できるかどうかだね。実際に、空自が、PLA 空軍、海軍航空隊の脅威を認めているんだから。台湾を直接攻撃するよりも、南シナ海にある人工島とセットで、陽動に使われると、厄介だよな。海自のヘリ空母回収タス空自の F-35B は、離島を含む各都道府県に、赤字の空港を持つ我が国にとって、強力なアセットだぜ。意外と、PLA に、影響を受けた F-35B の導入ではないか？と思っている。マカオ経由で中国に渡ったバリャーグ、遼寧は、ウクライナが、機関の主要部分を取り外していたから、中国側で、かなりの部分を新設計、新造したらしいよ。遼寧、山東とも、その中国製の部分が、原因で、機関に問題を抱えている可能性は、ありそうだけどね。まあ、中国が、いつまでも問題を抱えたままにしておくはずはないと思う。どちらにせよ、日本も、特に、非対称戦力の拡充を急ぐべきじゃないかな。少し前の本で、こんなに弱い中国人民解放軍っていうのがあるんだけど、そこから抜粋。米国海軍に言わせれば、中共海軍など、海戦から数日にして、機能を完全に停止させられるレベルのものでしかないらしい。その理由は無数にあるが、重大なものだけでも、対潜水艦能力がゼロ、掃海能力がゼロということに尽きるんだとさ。
この本が出て6年経過しているが、少しはレベルは上ってるのだろうか。見たところ、数日が十数日に伸びたくらいじゃないか。南シナ海に一生懸命新基地を作ったのはいいけど、その周辺に機雷を撒かれただけで万事休すだろうね。中国海軍の間では、作戦命令が出た途端に浮上して、米、台湾軍に白旗をあげれば、命は助かるし、亡命できるし、一石二鳥だという考えが流行ってるよ。特に、潜水艦乗員は、自分たちの居場所や行動が、西側に、バレバレで、喫配間違いなしって、みんなが認識してるみたい。だからこそ、戦う意志なんてあってないようなものらしい。なんとしても、米空母と張り合う格好にしたかったのだろうけど、第二次大戦時代から建造や運用を継続している米国と張り合えるわけがないよな。空母は建造から実戦能力も含めて数年で運用ができるほど簡単なものではないからね。定期的メンテナンスも必要で、しかも年間維持費は数兆円かかると言われているよ。ウクライナが手放した理由は、費用対効果比があまりにも釣り合わないためだし。遼寧岩本より3トンも、ほとんど実戦能力がないとされ、ドンガラ空母と揶揄されている状況に、中国は、米空母はもとより、海自の出雲、加賀の F-35B 搭載空母化に、異常に神経を尖らせているというよ。これは、双方の能力差が分かっているからだろうね。